こんにちは。おいしいものが食べたい、よしだよ。今日はね、名古屋の人大好き、味噌、それにエビフライ、こんな丼作っちゃいましたよ。丼って言ってもね、お皿で出してるんですけどもね。ほんなら、いこめやか。はい、こちらのね、基本の甘味噌、これに同量のね、水を入れちゃいます。で、火にかけてますよ。はい、こんなね、サラサラな状態です。これをね、一回沸騰したらもうすぐ火を消しちゃってください。はい、こんな感じでね、OK ですよ。はい、ではね、エビフライをね、揚げていきますよ。の家庭でね、冷凍のこういうフライものを揚げる時のコツっていうのは、180度ぐらいの温度でまず入れると、するじゃないですか。と入れた途端にね、冷凍物ですから、ぐっと温度が下がるんですよ。なので入れた瞬間に火を強めてあげる、これがね、結構なコツになると思いますね。で、うっかりそのまま忘れてるとね、温度が上がりすぎちゃって危ないですからね、常に目を離さないようにしててくださいね。はい、4分経ちましたね。揚げて、ちょっと上がってないかな。あ、上がってますね、大丈夫ですね。はい、揚げていきます。説明書によるとね、ここから3分休ませるそうです。ちょっと置いときましょうか。はい、ではね、盛り付けていきますよ。まずこのエビにですね、たっぷりとこの甘味噌だれをね、かけてやります。これは基本の甘味噌に、1対1でね、お水を入れて沸かしてありますよ。はい、さらにね、上からもかけていきます。ちょっとこぼしちゃいましたね。味噌エビフライ丼、完成です。はい、じゃあね、早速食べますよ。まずはね、エビからいただきます。めっちゃんこうめー。これやっぱりスプーンのが食べやすいな。おいしいものを食べてる時って本当に幸せですよね。ああ、美味しかった。いやー、これね、もう名古屋の人みんな好きですよ。あとね、サムネの写真撮ろうと思ったらね、彩りがあまりにも悪いのでね、本編で説明してなかったですけども、ネギとね、それからごまをね、ちょっと追加で上にトッピングしましたね。ネギは大正解、ごまもね、すごい合いますね。やっぱりこのごまとこの甘味噌っていうの自体の相性がめちゃくちゃいいですからね。ネギもそうですよね。
名古屋で有名なあの土手とかね、土手煮とか言いますけども、それも必ずネギをねパッとこう散らしたりしますんでね、はい、いいなと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。またね。